第5節1戦目埼玉西武ライオンズ対バッターは今日 DH に入っている近藤。ゲッツー崩れでランナー残りました。引っ張った一塁線破っていった。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。ライオンズピンチになりました。打順は1番に帰ります。バッター田中、先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。石川、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。ファウルになります。打ちました。ヒットになった。ワンアウトからランナー出塁しました。ワンアウトランナー一塁となりました。2番バッター田中、前の打席ではフォアボールを選んでいます。ツーアウトランナーありません。さあ勝利まであとワンアウトとなりました。まあそうですね、最後きっちり締めてもらいたいですね。内に持ってきました。4球目は何で来るか。インコース落としました。振ってきませんか。そうですね。3ボール2ストライク。ファーストの左抜けました。ツーアウトランナー1塁。西武ライオンズ内に打ちました。